店もない、スーパーもない。で、ここ今、なんか人がいますけどもね、この入り口の左側に、ほら、多分バルがありますよね。バル。これが一番簡単な飲食できるところ。これとは収録してこうなったんですね。じゃあ、行きましょうか。ね、鉄板が張った後でも、ここのピザは今のまで前のバルパンだけあるほら。うん、このコロッケっていうのはね、新しくできたバーなんですよ。できたばっかし、バー。コロッケがちゃう、ちゃう、ちゃう。ね。で、日本語にしたいって訳を出ますね、コロッケです。ピークリーだな。まあ、英語で歯が出てます。英語は、ザ・ホイモン。これは2年前までさっき皆さん見たあのボラ屋でした。これ全部改装して外も中も新品同様です。こうなるんです。左側が大聖堂で、正面は渡り方が繋がってますね。その完成に立っております。その後増築改築を繰り返し今の形になりました。そして時代によって全然違うんですね。今この水屋部分一番新しいゴシックですね。その後中に入って向こう側奥に行くほどデザインが古くなってね、ネオクラシック、バロック、それからロマンチックまであります。さあここまで来ると正面玄関というか大きな扉が見えてきましたね。ブエタデペロン免罪の門となります。免罪は免れる門ですね。一般人通ることまずありません。通れるのは国王もしくは市長交代の際、一般人通れないです。免罪の門となるわけですね。じゃあ移動しましょうか。そしてこの広場ありますね。広場の奥にある4本の旗が2階に立っている建物がはエルグレコの息子ホルヘ・マヌエルによって設計されたものです。じゃあこの前のグループの後ろに並びましょうか。ここの店何かありますけどもね、中身でさっきご案内した刃物関係、ガラス製を使った道具があります。